365日があっという間に過ぎるからたまには一休み。昼下がりだいぶ遅めに Wake up 何の縛りもなくダラダラレイバックはみずする窓辺のリドレイ。今日は終日植物の奴隷。時計は裏返して OK あとはもう適当で、さあまったりしようなゆるくいこうみんなほら Hey さあゆっくりしような軽くいこうみんなほらマジが